だまだま自分でビートのバックステップつけたんだけど、ブレーキしても光らなくなったみたい。まあ社外品に変えたらなんか起きるのはデフォルトですよ。だから大丈夫。うちでつけたってわけじゃないので、しばらくバイクと戯れていました。原因も無事分かったので安心。原因気になります。それは秘密です。バイクのお困りごとあれば一度お電話でご連絡してみてくださいね。